アイテム番号 SCP-391JP。 オブジェクトクラスユークリッド。特別収容プロトコル SCP-391JP は現在サイト81にて中型生物用収容室に個別に収容されています。収容室内環境は一般的なメキシコサラマンダーの生活監査会に適応させています。収容室内の清掃は月に一度行ってください。収容室内は常に監視カメラによる監視を行っています。異常が発覚した場合はすぐに主任研究員に報告してください。 SCP-391JP の利用はセキュリティクリアランスレベル4以上の職員が適正であると判断した場合にのみ可能です。利用後の被験者 A の処理については利用責任者に一任されますが、 391JP 利用記録への情報追記は確実に行ってください。これらの手順を怠った場合、厳格な処分が行われます。SCP-391JP 利用後の被験者 A については月に一度の検査が義務付けられます。検査の実施方法については検査手順 A467 に準じてください。この義務に違反した場合、終了を含めた措置が取られます。SCP-391JP の利用が60日間行われなかった場合、61日目に給仕プロトコルが実行されます。使用した B クラス職員は、記憶処理を施した上で再利用してください。説明、SCP-391JP は幼形成熟したメキシコサラマンダーに似た外見的特徴を持つ全長約 2.8 メートルの生物です。現在、3体の SCP-391JP が収容されています。SCP-391JP はエラ、肺呼吸を両立しており、水中、陸上ともに活動することが可能です。しかし平時は水中にいることが多く、陸上に上がることは稀であり、その動きは緩慢です。外見的な特徴として、肛門、生殖器を持っておらず、排泄、生殖行動を行うことがありません。SCP-391JP は死体の解剖により、その身体構造が明らかになっています。完全な記録は、解剖記録 391JP を参照してください。SCP-391JP は消化器系に該当する器官を、胴体の6割以上の占めていると考えられる袋状の器官までしか持っていません。また SCP-391JP は未知の神経毒を分泌する器官を持つ長さ20センチメートルほどの舌を持っており、捕食の際に使用することが確認されています。なお、SCP-391JP の脳は人間のものであることが確認されていますが、SCP-391JP がこれまで高度な知性の兆候を見せたことはありません。SCP-391JP の最も得意な点として、SCP-391JP の身体組織からは以下に列挙する様々な DNA が検出されています。メキシコサラマンダー、プラナリア、ホヤ、アカハライモリ、個体ごとに異なる人間1名、編集済み、との関連性が疑われる未知の生物2例。しかし SCP-391JP はこれらの身体的な特異性を持ちながらも、拒絶反応をはじめとした異常は見せていません。SCP-391JP は近く可能な範囲内1に生きた人間、以下、被験者 A が接近した場合、SCP-391JP は被験者 A に舌を伸ばして接触させます。舌が接触した被験者 A は数分以内に全身が麻痺し、SCP-391JP に丸呑みにされます。この際 SCP-391JP の口と身体は、被験者 A の体型に合わせた変形を見せます。SCP-391JP は被験者 A を捕食後、おおよそ30分ほどで体型を元に戻し、被験者 A の装着品などの被験者 A 以外の物品を吐き出しますに、なお SCP-391JP は心肺停止後約10分以内の人間まで被験者 A とみなすことが確認されていますが、これらの判断をいかにして行っているかは不明です。またこの行動は SCP-391JP が被験者 A を加える前であれば、容易に阻止することが可能です。しかし加えた後ならば、麻酔や筋弛緩剤等の投与なしには救助することはできません。
物品をすべて突出すると SCP-391JP の退色は黒みを帯び、次の非捕食対象、以下、被験者 B を探し始めます。この際の知覚及び運動能力は高く、実験では物陰に隠れる、高所に登る、走るなどの逃走を図った被験者 B を発見または追跡して捕食する様子が観察されました。被験者 B の捕食においても舌を用いて麻痺状態にしてから丸飲みにしますが、被験者 A の場合よりも毒性が増しており、接触から数秒で麻痺に至ります。被験者 B が見つからないまま約12時間ほど経過すると、SCP-391JP は被験者 A 捕食前の状態に戻ります。なお腐敗していない死体も被験者 B とみなすことが確認されていますが、同一個体の肉体かつ肉体の 60% 以上が存在していなければ、飲み込んだ後に吐き出します。また捜索及び被験者 B 捕食の間、SCP-391JP は高い薬物耐性を示すため、この行為の阻止は物理的な障害を用いるしかありません。被験者 A 及び被験者 B を捕食したならば、SCP-391JP は活動的ではなくなり水中に移動します。捕食から36時間ほど経過した頃から、SCP-391JP の胴体は少しずつ肥大を始めます。この肥大は被験者 A を飲み込んだ際の大きさとほぼ等しくなるまで緩やかに進行します。捕食から46時間後、SCP-391JP は陸上に上がり、全裸の被験者 A を吐き出します。被験者 A は眠った状態で吐き出され、突出後も約10分程度、最長で1時間ほど眠り続けます。なお被験者 A の突出から約1時間経過するまで、SCP-391JP は新たな被験者 A を発見しても捕食することはありません。SCP-391JP から吐き出された被験者 A は、先天的なものを除くすべての負傷、欠損、その他の異常3がなくなった状態となっています。記憶に関しても一切失うことはなく、あらゆる検査は吐き出された人間が被験者 A と同一であることを示しました。SCP-391JP からの影響は現在までに実施された。回の実験中に一度も発生していません。ポイ1。SCP-391JP の人間部分の組織から検出された DNA を調査したところ、すべて女性であることが判明しました。また SCP-391JP、2、4の人間部分からは血縁関係が確認され、SCP-391JP、3、5からはそれぞれエージェントの先、長屋研究員補佐4と合致する DNA が検出されました。この件について両名に対して尋問が行われましたが、両名ともに SCP-391JP 並びに日本生類総研への関与を一貫して否定しました。両名は再調査及び再評価を経て現在も財団に雇用されています。詳細は、SCP-391JP に関する人事再評価報告を参照してください。なお、SCP-391JP-2-4 と合致する DNA は現在も発見されていません。ポイ2、2000年月日、定期清掃のために入室した D クラスにより SCP-391JP-5 が水面に仰向けで浮かんでいるところが発見されました。回収したところ生命反応が確認できず、完全に死亡していることが確認されました。SCP-391JP-5 は前回の利用から7日が経過していたことから、死因は餓死ではないかと推測されています。この件を受けて特別収容プロトコルが改定されました。回収記録 391JP。SCP-391JP は199年月。日に日本生類総研の一員を名乗る女性からの電話による情報提供。内容は音声記録81391199を参照により収容部隊が出動。石川県山中池にて SCP-391JP を発見。収容しました。電話は愛知県市内の公衆電話から発信されていましたが、発信元の公衆電話とその周囲から女性につながる手がかりを得ることはできませんでした。また収容の際、
SCP-391-JP が収容部隊の隊員に襲いかかり捕食し始めたため、現場判断によりこの個体を殺害後、殺害した個体を SCP-391-JP-1 とし、SCP-391-JP-2 から5までの4体を収容しました。なお殺害した SCP-391-JP-1 の体内から重さ6、キログラムの有機体が発見されており、SCP-391-JP-1 はすでに被験者 A の捕食を完了していたことが明らかになっています。その後の分析により、有機体と SCP-391-JP-1 の人間部分に関して血縁関係が認められました。以下は SCP-391-JP が発見された、池の周辺捜索によって回収された物品です。男性ものの衣服一式、すべて一般流通品、複数の刃物による刺し跡及び血痕あり、携帯用テープレコーダー、衣服の旗で発見、テープは入っていなかった、市販の菓子の包装袋、いずれもから、計27袋、市販の清涼飲料水ペットボトル、いずれもから、計11本、空のポリタンク、20リットル用、内容物は水と推定されている。以下の物品は周辺捜索で発見された無人の軽自動車より回収されました。免許証、伊島、と記名、偽造ではないと確認されている、和歌山県の、編集済み、病院で作成された少女のカルテ、該当病院はすでに閉院、鍵束、合計3本、写真、枚、すべて同一の男性と少女が写っている、編集済み、病院に入院中のものあり、ペットフードの空缶詰、2缶、破り捨てられたメモ、石川県の住所の一部が記載されている。欠損のため特定できず、柴犬の毛、コンビニのレシート、回収の2日前に近所のコンビニで発行されていた。内容は数日分の食料品、蒸気の食料品のゴミ及び未開封品。調査記録 391JP-1回収された物品の調査により、衣服に付着していた血液はすべて同一人物のものであり、免許証の持ち主である伊島氏の血液であることが確認されました。また伊島氏の DNA は、SCP-391-JP-1 体内より回収された有機体の DNA とも一致しました。伊島氏は雑誌記者であり、和歌山県にて娘との二人暮らしであったことが確認されています。軽自動車内から回収された鍵束のうち一本は発見された軽自動車のものであり、もう一本は自宅の鍵であったことが明らかになっています。しかし残る一本の鍵の詳細は現在も不明です。調査によれば金庫かそれに類するものである可能性が高いとされていますが、伊島氏の自宅、身辺からは対応するものが発見されていません。また少女のカルテ拝島氏の一人娘である、3のものであり、3は肺炎を患い1990年月に和歌山県の、編集済み、病院に21日間入院していたことが記載されていました。財団医療従事者はカルテに記載された病状及び治療、入院期間に関して異常な点を発見することはありませんでした。3は自宅に在宅しており、エージェントによって保護されました。保護後に精密検査が行われましたが、異常な点は発見されませんでした。また、3の DNA は、SCP-391-JP-1 の人間部分の DNA と一致しました。なお事情聴取から雨宮という人物による何らかの関与が疑われており、現在も調査中です。詳細はインタビュー記録 391JP を参照してください。現在、3は記憶処理を施され森谷博士の養子としてサイト、81、に在住しています。調査記録 391JP-2、事情聴取及び身辺調査から、伊島氏と電話で連絡を取り合っていた人物2名が特定されました。しかし2名とも、編集済み、病院について調べたが有益な情報を得ることができなかったと証言しています。また伊島氏はペットとして飼っていた柴犬を同行させて家を出たという証言を、3より得ていますが、その行方は現在も不明です。
ご視聴ありがとうございました。また見に来てくださいね。ぜひチャンネル登録またはお気に入り登録をお願いしますですん。ですんですん。